車を改造せずにはいられない重症患者の皆さん、こんにちは。改造車ジャーナリスト土井パフォーマンスです。今回はボンドボディからお伝えしております。久しぶりにですね、ボンドボディでコンプリート製作シリーズが始まります。そのコンプリートカーの担当は名古屋の巨匠なんですけども、今こっちに向かってるんで、そろそろ着く頃だと思うんですけども、待ちたいと思います。今回は入庫する車がでかすぎて積載車で運べないということで、自走で来てるらしいんですけれども、さあやってまいりました。いかつというわけで、今回の製作シリーズ新しい車はロールスロイスファントムシリーズ2、はい、こちらでございます。じゃあ中に入れてどんな感じになるのか見てみたいと思います。さあ、それでは車も入れ終わって、はい、パーツも並べ終わったということで、はい、改めて紹介します。はい、名古屋の巨匠飯村店長ですよろしくお願いしますよろしくお願いします。そしたらじゃあ飯村さんの方から、はい、今回どの車に何をするのか、はい、紹介していただけますか。はい、今回は、ファントム8シリーズ2にマンソリーを組んじゃいます。シリーズ2ってことは、はい、あの現行ファントムの、はい、まあ、後期って言っていいのか、マイチェーンしたやつってことですよね。はいはい、で街でもほとんど見ないですよね。多分ね、気づかないんじゃん。じゃあ絶妙なその後期になった車の方からまず見ていきましょうか。はいはい、全然違いますねって感じじゃないですか。そう、多分あの僕らが見てもお、ワン、ツーみたいな絶妙なアップデートということで、はいはい、気づいたのはヘッドライトが若干違う、うん、そう、デイライトがそもそも違う。シリーズ1はこうヘッドライト一周後ぐるっとデイライトになってたのが、はい、シリーズ2は眉毛だけみたいな、上だけになってるんで、日中パッと見た時に一番分かりやすい変更点はもうデイライトがこうかこうかみたいな。はあ、じゃあ点灯してればまあ分かりやすいというか、で消灯してるとあんまりこう、消灯してるともう、うん、あんまりこう分かりづらいですね。あとさっきこう来た時に気づいたんですけど、うん、なんかこう中がキラキラしてる。そうヘッドライトの中があのスターライトになってると、あの天井みたいな。そうです、スターライト、スターライトヘッドライトっていうのか分かんないですけど、はい、その辺が変わってると、はい、であとバンパー自体は、まあ、ちょっと変わってます。多分ちょっと変わってるけどパッと見ほぼ一緒だよね。そんな感じしますよね。うん、というわけで結構そのシリーズ1の衣装を引き継ぐ、はい、こんな感じのバンパーで納車直後なのに、まあ、今回マンスリーになるということで、はい、まあ、変わっちゃうんですけども、はいはい、丸く変わります。あとは今回あとは、はい、あのシリーズ2になったことで今回こういうグリルの枠がもともと黒くできるように、ブラックバッジみたいじゃないですか。そうだからファントムにブラックバッジはないけど、ブラックバッジみたいな外装の色味はできるようになりましたというのと、あとはボディカラーもそのマット系のボディカラー、それシリーズ2からなんですか。そうっす、だから僕が1台その名古屋でホイールあの HR935 をはめさせていただいた車もマットガンメタ、だからやっぱファントムってやっぱりちょっと別格で、はいはいはい、それがちょっと降りてきてるわけじゃないんだけど、うんうん、なんとなくこうゴーストとのファントム価格差めっちゃあるけど、乗り方としてのこう境を埋めようとしてきてる感じしますよね。そうだからなんかゴーストも乗ったしみたいな方なんかは最近はショートをドライバーズカーとしてファントムでショートで左ハンドルで自分で運転して乗るっていうのが割と多くなってきてるっていうところ。すごいしっくりきました今。それロールスに限らず結構そのメーカーのトップレンジって最高級って割と融通が効かないイメージしますけど、ファントムの場合は割とこう下のグレードみたいなゴーストみたいにいろいろこうカスタマイズもできるようになってると。そうです、はあ、だからそのロングは後ろに乗る車みたいな、はい、ショートは自分で運転する車みたい な、 一応そういう感じになってる気はする。うん、というわけで今回はショートなんです、はいはい、ですなんですけどもうバカでかいんでショートなのあんまりないですけど、まあ、普段運転されるということでショートを選ばれてる、はい、そして先ほどちょっと話も出たこのマットカラー、はい、これあの各メーカーごと若干ニュアンスは違いますけど、うん、ロールスまた全然違いますね。あのなんかツヤがある。そうすごくこう、まあ一言で言うとマットブラックっていう
名前で多分収まっちゃうとは思うんだけど、いろんなマット感ね、はい、あのすごい引けてるのもあれば、ちょっと半ツヤ風な感じのものもあれば、今回初めてマットブラックは見たけど、なんかこうサテンブラックっていう半ツヤっすよねかなっていう。だから斜めの見えるところなんか本当にツヤを感じるぐらいのちょっと特殊な、だからこれエアロー組んだ時に見え方が他のマットの車とだいぶ違ってくるんじゃないかなと、はい、こんな感じになっております、はい、そしてあとは、あとは横、はいはい、横見てみましょうか、はい、気がつきました、コーチラインがないない、そう、はい、これはあえて、これはいや、はい、マットボディを選ぶと入れられないみたいなことを今日、まあ、今日ちょっとお預かりをしたんで、オナ様からその時にはそんな感じのニュアンスで言ってます。そうなんですか。だから多分、まあ、この上から、あ、そうするとマットのコーチラインなのかグロスになるのか、そうで多分最終、あー、そっか、どうすんのみたいな、確かに話だと思うんで、マットって磨いたりできないですもんね。そう、だから上から何かすることもできないし、そう、その辺も関係があるおそらく。なるほど。なんで入ってません。まあでも最近なんか あえて選ばない方もいらっしゃるということで、今回こんな仕様になってると。そしてあとは、はい、あとはもう本当全部真っ黒ですね。そう、この窓枠が今回黒くできるのもシリーズ通過。え、もうブラックバッチじゃないですか。そう、そうブラックバッチは言ってないけど、そこまで行ってもこのドアノブはやっぱりべき、はい、なんですね、はいはい、こんな感じになってると。そしてあとは、あとは後ろに行くと、はい、このトランクのその辺もと、テールの周りも黒く、あ、じゃあどんどん仕事がなくなってる感じですね、はい、どんどん、まあ、マフラーエンドも黒く。あ、確かに衣装に関してはこれ後期後ろでも変わってんですか。テールが変わってるかな。いやー、テール変わってんのかなっていう気がしないでもないですけど、もう一回ちょっと予習します、まあ、ちょっと光り方とかは違うかもね、はい、もしかしたら。というわけでこんな感じの外観になってると。やっぱりショートでもバカでかっすね、もうでかサイズ感がでかい。そして今回は内装、はいはい、このオレンジ色の内装、はい、そしてスガラスということで。そう、基本的にイギリスの車って多分プライバシーの設定が、まあ、レンジローバーを除くないんじゃないかな。え、ロールスってないんですか。ロールスないと思う。あ、カーテン、あとみんな貼るか。そうで、ベントレーもない。まあイギリスの考え方的に必要なら貼ってみたいな感じなんじゃないかなっていう。で今回はこのままもちろん、いや貼ります。あ、貼るんすか。はい、さすがに、さすがに、さすがに、はい、でボディは今回はプロテクション的なのは、いや言ったんだけど、はい、いいそうです。あ、そうなんすか、はい、お手入れはだいぶ難易度上がっちゃいますけど、ね、うんうんうん、まあ、その分こう貼ってない質感としては、まあまあもちろんね、はい、うん、こんな感じになってる、はい。では続いて、はい、エアロこんな感じで並べてみたんで、はい、飯村さんとチェックしていきたいと思います、はい、あのですね、まず最初にいいですか、はい、あの今回ファントムシリーズ2用の、はい、まあ、シリーズ1、1、2かけないでしたっけ。マンソリーのボディキットは1、2共通です。共通っすよね、はいはい、というわけでこんな感じで並べてみたんですけど、はい、あのパーツ点数はそんなに多くないじゃないですか。そう、そんなにね、なんかカリナとかレンジを思い出すと相当ちっちゃいパーツがいっぱいあったけど、はい、そう、それから思うと、はい、あのパーツ点数少ないんですけど、あの一個一個パーツがでかすぎる。でこれもう片付けちゃいましたけど、はい、段ボールだってあのバカデカ段ボール2つ物がね、こんだけ大きいと、ね、用意するのがまずめちゃ大変。確かに。だってあの段ボールで僕はズボン破けましたもん。ああ愛車精神がある方でというわけで、はい、同じようなサイズ感のバグってるバンパーから見ていきましょうか、はいはい、というわけでこれじゃあもうそっくり交換で。そうです、はい、なのでもうそもそもそのマンソリーのボディキット自体がファントムの場合はフェンダーとバンパーを絶対交換しないとつかないんで。セットなんですね。セットです。前回り、はい、顔が、はいはい、でワイドになるわけではないで、ね、ではないです、はい、というわけでバンパーはそっくり交換で、はい、純正結構こう横ストンって押してる感じですけど、うん、マンソリーだとしっかりこう左右が立体的に感じ、ね、はい、そして1個気になったのは、はい、ここ、はいはいはい、純正ってここってないじゃないですか。確かに、はい、うん、で結構こうマンソリーにすると上、はいはい、下つながるデザインになるんですけど、はいはい、先ほど見てもらった通り質感が黒になってるということで、うん、この辺はじゃあ合わせて塗るんですか、はい、塗ります。
というわけでこんな感じになってると、はい、であのリップが形状が今回一番新しい タイプがついてる、はいはい、あのマンストリー結構リップがちょっと違うとか、そうレイライトがあるなし、ちょっとずつなんか丸になってる棒になってるとかいろいろバージョンあるんですよ、ね、うん、というわけで今回はこちらデイライトついてて一番新しいタイプのリップがついてる、こちらの脇が立ち上がってるタイプ、はい、でもう過去何度も何度も紹介してますけど、はい、全部ドライカーボンなんで非常に軽量ということで、はいはい、こちらのバンパーに交換します。そして、はい、先ほど話もちょっと出てきましたけど、はい、フェンダーが交換されると、はいはい、ただファントムの場合だとヘッドライトがあるんで、まあ、ポルシェみたいな感じ、うん、だけど、うん、もうフェンダーと言っていいのかどうか分かんないですよ。フェンダー、そうね、もはやフェンダーなのかボンネットなのかフロントのパネルみたいな、うんうん、というわけでここもごっそり交換すると、はい、であのファントムってもともと確か樹脂のフェンダーなんですよ、ね、あ、なんかあの前にね作った時めちゃくちゃ重たいんですよね。でそれがドライになるんで、まあ、軽量にもなって、はい、あとはやっぱりこれだけ大きなパーツが置き換わると、うんうん、普通だったらこう歪んだりとか波打ったりとかって大きいパーツ変えると FRP なんか特にそうじゃないですか。ただ今回全部ドライになるんで、はい、まあ、その辺も変えた感のない、うん、はい、もう本当に純正みたいな金属に乗ってるみたいなもうツルツルのボディになるんでこの辺も完成でお届けしたいと思います、はい、そしてこれ形は大きくこの辺は変わらないですよね。この辺は変わらないかな。あ、でもこの下があるのかな。あ、この下が増える、ね、もちろんその下は、はいはい、ヘッドライトの下が増えるのと、はい、あとこのフェンダーの後ろフィンがね、はい、つきます。ここにでっかいフィンというかダクトというか、はいはい、メッキのプレートがつくんですよね、はい、この辺の処理はどうするんですか。当然グリルに合わせてって感じなんですか。もちろん今回は基本的には真っ黒系でいきます。なるほど、まあ、もともとね窓枠も黒いし、はいはいはい、残ってるメッキ部分を消し込んでいくような仕様にしようと思ってます。そしてサイドスカート、はいはい、これさっき僕 SNS に投稿したんですけど長すぎるあのショートと思えない長さ、軽く2メートルを超える。そうね、確かに、はい、2メーター2、30あるんじゃないか多分、はい、というわけでこちらのこれもカーボンのやつですね、はい、じゃあこの辺も全部マットで仕上げる感じで。そう、基本的にボディカラーがマットなんでボディカラーのそのマットの部分にくっつくところは基本的にマットカーボンで仕上げる。なるほど、はい、結構最近マンソリーだと出っ張ったデザイン採用してること多いですけどさすがにファントム用はすごいさらっと、はい、ね、すごいさりげない感じ。そう、下にパチンってはめる感じで。そしてスポイラー類が上下で、はい、ルーフとトランクと、はい、この辺もついてくる、はい、やっぱりマンソリーカーボン目が綺麗ですね、うん、最近あのブラバスで偽物にご注意くださいっていう動画を出したんですけど、うんうんうん、あのマンソリーも結構コピー品流通してるんですよね。でも物がそもそもドライじゃなかったりとか、うんうんうん、あのこのカーボンの目が中央に寄ってない、うん、よれてる、いろいろあるんですよ。でカーボンのパターンもいろいろ出てるじゃないですか、はいはいはい、なんでその辺はやっぱり安全にも関わる部分なんで、うん、まあ、しっかりしたものを選んでいっていただくのがいいんじゃないかなと、はい、そしてリアバンパーもこれ交換なんですね、はい、交換です。とは言ってもリアバンパーすごいちっちゃいですよ、ね、すぼんでるからね、はい、あのフェンダーが大きいですから、ね、見える、うん、というわけでこんな感じで、これマフラーカッターもついて、はい、ついてで下側がカーボンになってる感じですね、はいはい、というわけでこれもごっそり交換するとこんな感じになっております、はい。さあというわけで、はい、車の仕様とエアロどんな感じになるのかご紹介させていただいたんですけど、はい、今回あの割と構成的にはシンプル、シンプルです。塗り分けとかもないし、うんうんうん、はい、そうボディカラーに合わせて、はい、で差し色もないんですもんね、はい、基本的にはもうあの、まあ、内装の色がねかなり確かにこれ、はい、インパクトが来た時にもうめちゃめちゃもう目に入るぐらい目立ってましたからね、はい、なんでできるだけもうその外見に関しては、まあ、モノトーンじゃないけど、うん、色を入れない方向にしようかなと。もうすでにもう存在がド派手ですからね。そうそうね、はい、もう本当にもう微調整というかニュアンスを変えるぐらい、うん、はい、で仕上げると、はい、でもう一個質問があります。はい、どうぞ。キャリパーとかはじゃあどうなるんですか。キャリパーはですね今回ホイール全く見えないんで、はい、あ、そういう感じですか。はい、あの前回のレンジローバーの時に無理やり塗りましたけど全く見えないことがもう分かったんで、はいはい、そのままいきます。そこまでやらない、はいはい、そして気になるホイールの方はマンソリーです。マンソリーを入れる、はい、じゃあ外装も全部マンソリーで統一された。そう、もう基本的にはホイールをメーカー変えてアメリカのものにするとかっていうことはせずにもう基本的に純正というかもう純マンソリー、王道のマンソリー外装コンプリートが仕上がるんですね、はい、というわけでじゃあ経過に関しては今後お伝えしたいと思いますので、はい、ぜひチャンネル登録していただいて各種 SNS のフォローもよろしくお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。